皆さんこんにちは。野球日本代表侍ジャパンで活躍する日本ハム清宮幸太郎選手の放出話が再燃する可能性が出てきました。スポーツ紙遊軍記者が清宮幸太郎選手が置かれた現状を説明しています。侍ジャパンのメンバーに選出されてプレミア12に出場していますが、あまりいいところがない。同じ左バッターを代打に出されたり、牽制でのミスもあったでしょう。成長の跡が感じられないんです。とはいえ人気のある選手、球団としては今が売り時と考えてもいい。今季の日本ハムはパリーグ2位へと躍進、来季も優勝争いに絡んでくる可能性は高いです。ただ優勝したソフトバンクに比べて選手層はそこまで厚くはありません。若手の底上げは期待できるにしても、即戦力になりそうな新庄剛志監督好みの選手は一人でも二人でも欲しいところだと思います。そこで持ち上がってくるのが清宮幸太郎選手という交換カードなのだと言います。前出の遊軍記者が今後の展開を読んでいます。何しろ飛ばす能力はありますからね。各球団の指導者にしてみれば、大化けさせれば自らの評価が上がる、ある程度の出血は厭わないと思います。清宮幸太郎選手にとっても他球団に移籍するメリットは大きいです。高校時代から清宮幸太郎選手を知るテレビ局関係者も移籍効果を期待しています。今のままでは毎年同じことの繰り返し、期待を抱かせては終わってしまう。一からやるつもりになるためには環境を変えて心機一転した方がいい。このままだとやるやる詐欺で終わってしまいますからね。現在阪神から FA した大山雄介選手をめぐっては、阪神と巨人が猛烈な綱引きを行っているが、高校時代の実績は完全に清宮幸太郎選手が上です。潜在能力も清宮幸太郎選手が劣っているとは思えないです。各球団にとって清宮幸太郎選手は今が買い頃、日本ハムにとっては売り頃なのでしょう。もし泰山が阪神から出ていくようなら一塁が空く、そこに清宮ならピタリとはまる。阪神は12球団随一の投手陣を抱え、まだまだ有望な若手投手も多い。しかも新庄監督には当然ながら阪神と太いパイプがある。ひょっとするかもしれないですね、と前出の遊軍記者も述べています。清宮幸太郎選手放出となれば阪神以外の球団も手を挙げるでしょう。そんな清宮幸太郎選手が所属する野球日本代表侍ジャパンは11月15日ラグザスプレゼンツ第3回 WBSC プレミア12のオープニングラウンドグループ B 韓国戦で逆転勝ちし、初戦から2連勝発進しました。井端弘和監督が厳しいタクトを見せました。牧秀悟選手の逆転2点打で勝ち越した直後、5回西1・2塁でした。マウンドには4番手右腕4波。井端監督は DH の清宮幸太郎選手に対し同じ左打者の佐野啓太選手を送りました。なぜか試合後、井端監督はちょっと本来の打撃じゃないな、打席の中で暴れている、打席の中でボールを追っかけているというか、と言及しました。清宮幸太郎選手は13日の豪州戦で4打数1安打。一方、佐野啓太選手は大会初打席でした。5回の後期で2ゴロ、7回西2塁は空振り三振に倒れましたが、指揮官は佐野を1打席も立たせてなかった、初球から触れているのを確認できたのは大きいなと思います、と佐野啓太選手の打席内容を評価しました。またレギュラーシーズンの得点圏打率は清宮幸太郎選手が3割9分4厘で、佐野啓太選手は2割9分8厘。こんなデータよりも指揮官は今を見たようで、3番の辰巳亮介選手は3打数無安打だった。オーストラリア戦に続き4打数無安打に終わりました。それでも5回西の四球で逆転劇を演出、リーグ最多安打に輝いた27歳への井端監督の高い評価は変わらず、チームは勝っているので彼も初めて、ヒットは出てないですけど明日も変わらずに使おうと思います。こういうことは絶対にある。変えるのは簡単ですけど、彼本来の打撃ポテンシャルはあると思いますので、明日は打ってくれると思っています、と信頼を口にしていました。3試合ぶりに先発復帰した11月18日のドミニカ共和国戦は5打数1安打。守備では左腕井上陽翔選手、巨人の一塁牽制を後逸すると、井上の牽制がうまいです、ごめんなさいという感じです、と話し、散々だった台湾遠征から帰国、高卒7年目、続けて意識して切り替える感じです。
切り替えのスポーツなので、最近ネットフリックスでルーキーズが配信になったので、それを見て切り替えてます。めっちゃおもろいです。最高です。と酸いも甘いも経験してきたスラッガーは必死に切り替えたと言います。この切り替えをするためには、まずは高校野球ドラマで心をリセットしたと言います。肝心の打撃は引っ張れてないです。それが問題です。いい時は引っ張れているんですと改善ポイントは分かっているとのことで、良くない時にこそどう振る舞うか、どういう準備をするかが大事だと思います。ここまであまり仕事はできてないんですけど、でもいつどういう場面でチャンスが巡ってくるか分からないので、いい準備をするだけです。と東京ドームをリベンジの舞台としますと語りました。そんな WBC 世界一奪回メンバーでスタメンに入っているのは、実は6番の牧秀悟選手のみです。チームの成長なくしてプレミア12連覇は望めません。井端監督はアメとムチを使い分け、チームを動かしていきます。さらに清宮幸太郎選手は11月20日東京ドームで行われた公式練習に参加しました。ラグザスプレゼンツ第3回 WBSC プレミア12のオープニングラウンドでは11打数2安打の打率、1割8分2厘、本塁打打点はありませんが、しょげてても仕方ないと悲痛な胸の内を明かしました。そんな中、野球日本代表侍ジャパンは11月21日ラグザスプレゼンツ第3回 WBSC プレミア12スーパーラウンド米国戦のスタメンを発表しました。辰巳涼介外野手楽天が3番中堅でスタメン復帰しました。辰巳涼介外野手は17日のグループ B キューバ戦でモイネロから支給を受け途中交代、18日のドミニカ共和国を欠場していました。4番は森下翔太外野手阪神が務めます。ここまで打率5割7分1厘1本塁打8打点と絶好調でした。1塁には牧秀悟内野手 DeNA が入り、清宮幸太郎内野手日本ハムはベンチスタートとなりました。この日自身のインスタグラムを更新した清宮幸太郎選手は、決戦に向けて同級生会で士気を高めたことを報告しました。清宮幸太郎選手は同級生会と書き出し、同じ99年世代で侍ジャパンとして戦っている日本ハム北山昂輝選手、中日清水達也選手、西武の墨田千尋選手と古賀優斗選手、巨人太田大成選手とのロピンショットを公開しました。焼肉で英気を養った様子で、みんなありがとう、最後まで結束して勝つと大会連覇へ向けて意気込みを綴りました。さらに自身の実家の壁に5人からサインをしてもらったようで、その様子も公開しました。太田大成選手は自身のサインに世界一と添え、清水達也選手は夢ロマン、古賀優斗選手は家にびっくりと、清宮幸太郎選手の実家に驚いた様子で、墨田千尋選手は大成はごち、北山昂輝選手はママごちそうさまと記していました。ハッシュタグには大成はガチ、大成はごち、一桁ずつじゃんけん、強すぎるの言葉があり、ネット上では大成がおごったのかな、面白すぎるなどの声が上がりました。その他にも、今日も日本の勝利願ってます、同級生心強いですね、頑張ってください、99年会いいね、頼もしいメンバーなど、日本の勝利を願う声が多く集まりました。いかがでしたでしょうか。侍ジャパン、そしてかつての高校球界の大スターの動向から目が離せませんね。最後まで動画をご視聴いただきありがとうございました。コメントを残してくれると嬉しいです。チャンネル登録高評価もぜひお願いいたします。それではまた。